女は今夜も行方不明 Oh no、明日なんて誰にもわからない、ましてや定めの
改めましてエルグです。広島生まれの広島育ちの人間です。ほんで、このことのハチちゃんとは、まあ、出会いはほんまにもうずいぶんクソクソ前で、ほんで京都で2年前に京都で再会して、でわしがやろう、お友達と一緒にやろうや言ってから2回流れてやっと3回目で実現っていう、すごい嬉しいことになったんで、で今日はもう今 CD を3枚出させてもらって、まあ今日は CD3 枚持って、あと一般の T シャツとか持って、もう死にそうにいながらの電車で来ました。僕は在来線で座しようるんですよ、ずっとどこに行くのも。昨日の名古屋からまあここまではもちろん在来線に寄られて、ほんでこの後高松と高知に行くんですけど、でふるさとの広島にも行くんですけど、ずっと電車に行くんですけど、まあその電車にをテーマにした歌、このぶら刺しは春日の道のところから歌ってる歌です。電車に揺られて歌を聴いてください。ドアにもたれて軽くまぶた閉じれば、なぜかため息が揺れる。些細な失敗を挫折と決めつけるたびに、社内釣りの広告に自分の逃げ道探し出す。Yeah.
ございます。エンジンからでした。今ギリギリです。ギリギリ何難しい。タイミングかな。タイミングかな。ちょっとやる。ちょっとちょっと全然大丈夫ですよ。もう僕はビクトリーしませんから。こういうことで怒られる。じゃあ次は同級生の歌を。怒られる。ディアさん、ディアさん、同級生の歌を歌います。はいはい、同級生の歌。はいはい、はい、で僕の同級生、僕に会った僕の同級生の歌を歌うので、皆さんは僕の人生なんか全然当然知らんので、あの知り由もなく、これだけ皆さんの中のあの個人個人のあの日というのがあると思うんでね、あの楽しかったなあいう時期とか、その時の好きだった人とか大切に思った人、今ねコロナもあってみんな何しようるのか、そんなことを思いながら聞いてください。乾杯いう歌を歌います。いつになっても、いくつになっても、会えばあの頃と変わらず笑えるのがいい。3月下旬東京駅地下街、再会に乾杯。20歳前後でふるさとを離れて何十年、そりゃ互いにいろいろあるような、嬉しいことも悲しいことも、そして死にたくなった夜も、懐かしいなと肩を叩き合い、色あせた記憶にまた色が嬉しいね。じゃあ一杯ぐぐっといきますか。そういえばあの子、あいつどうしてる。どこで暮らしていてもいいから元気ならいい。忙しいのはお互い様だから、再会に乾杯。放課後の教室、3年の夏休み、帰り道、そういうことあったかいの、思いどらんね。楽しいことも、悔しいことも、そして眠れなかった夜も、懐かしいなと小さく微笑んで、好きだったあの人を思い出して、大人の事情は胸に隠して、そんな時間がなんだか嬉しい。
ELK と書いて ELK という広島の歌舞台です。いや明日は高松でうどんを食べます。そして名古屋やります。それは知らん。まあ、そして数日後にはふるさと広島での2 days があって、まあ、こんな感じでまた歌いやります。でブラスも本当にわしがこういうツアー活動するの一番最初に選んだお店がなんとこのまだ春日の海ちゃんあった時のブラシスで、本当にそこからわしのツアー活動が始まって、今3回目の移転でまたこうやってずっと通って歌えるのはすごいわしは幸せなことで、これからもどうぞよろしくお願いします。マビさんよろしくお願いします。マビさんよろしく。はい、でまた来年もう決まってるね。8月のもう14日にはまた来ますから、ストーボーンじゃけどまたここに歌いに来ます。ギターも来ます。生あっとる生あっとる。はい、ぜひ来てくださいね。また電車に寄られてくるんでね、ずっと在来線に寄られてくるんで、それまでみんな元気にいたいし、まあコロナもね、明けとりゃ分からんけども、なかなか明けんですけども、いや、待っとる待っとる。はい、でもまあ、コロナ上の手もね、やっぱり生きとらしんどいことあるし、いろいろあるけ、今日も、やっぱり今日もここまで生きてきたわけですよ。ここにおるということは、昨日までいろいろあったかもしれんけど、生きてきたいうので、間違いない事実、後ろを振り返れば、数え切れんほどの涙と、そんなもんが間違いなく人にはあるんで、こういう時はわしは人じゃと思っとるし、だけどだから明日からまた同じようにしんどいことがあると思います。もうこれからもハッピーいうことはないんで、その時には後ろを振り返って今日までを乗り越えてきた ELK 自分は、はい ELK このハちゃんもちゃんと言うちゃんとこのハちゃんにもね、このハちゃん大丈夫、きっと大丈夫さ。このハちゃんね、まあ、素晴らしい歌歌いで、もしだけわしが一緒にやりたいと思ってやったんで、またね、一緒にまた歌えたらいいと思いますね。まーちゃんよろしくお願いします。イエーイ。最後は、まあ、明日へのね、道しるべじゃないですけど、そんな歌を歌います。さよならいう歌を聴いてください。やだ。日々の仕事に追われて、それでも時には無理して、仕事終わりに街へ繰り出して、つかの間の楽しみを探してる。音楽を聴いて酒を飲んで、少しだけ心のドアを開ける。帰りの電車を気にしながら、取れかけのボタン気にしながら、だけど憂鬱な気分にならず、人には迷惑をかけず、愛を語り夢を語り、共感と共有を感じ合ったり、誰かの噂、君の噂、僕の噂、まさに他愛ないアイドルの噂。結局みんな一人ぼっちで、孤独や不安を抱えてるのさ。だけどまた朝になれば、いつもの時間に電車に揺られて、家族のため自分のため、それぞれの思いを乗せて走る。生き延びるために頭を下げて、生き延びるために笑ってみせて、生き延びるために嘘をついて、生き延びるために鬼にさえなる。できた別れ、共に過ごした日も大半のことは忘れちまった。さよなら、これから始まる新しい日々に、今宵上弦の月に包まれて、時に揺られ揺られ涙濡れたって、何一つも元には戻らない、あの頃には戻れない、ここからも変わってく、喜びも悲しみもそれを今感じてる。
何もかもが嫌になる時だってあるけど、折れそうな心をぐっと抑えて、時に終わり見、時に安堵し、また大切な何かが胸を打つ。やっぱり好きじゃと言えんかった、あの子はどこで何をしおるじゃろ、元気ですか、わしは元気、あの頃よりも幸せですか、子供も一人や二人おるかの、すっかりおばちゃんになっちゃったかな、だけど変わらない、ずっと変わらん、思い出の中のあの子は美しい。シスターズで歌ってる、今夜僕は広島の街をずっと離れて、東京の片隅でまだ夢見てるよ。さよなら、うじうじ悩んでばちゃった日々に、さよなら、いっそのことこのまま死んでしまいたいそんなこと思った夜に、さよなら、大好きだった、大好きだった、大好きじゃった、あの子に、マービーさん、小木さん、どうもありがとうございました。提供を一緒にやってくれた琴ノ葉ちゃん、どうもありがとうございます。拍手を、皆さん、じゃあまた、じゃあもう一曲ちょっとよろしくください。じゃあこれも明日への希望の歌です。明日の糧になればええ思います。じゃあ、アソロマチェという歌を歌って最後にしたいと思います。ありがとうございました。エルヴでした。
ないけど一人でいるより気が紛れるんだ。傷つくことを恐れながら生きることもできない日々を捨てて大丈夫だよって言ってみるのさ。自分自身に Just I want to help myself ほんの少しの勇気でさ、悲しみなんか吹っ飛ばせ。I hope that you stop by me. ああ、明日も街へ出てみよI'm sorry.